いやー、開けたねー。いやー、しかし2024年ですか。今年の新作もとっても楽しみですね。って気が早いわWatches and Wonders ジュネーブ2024が4月9日から開催らしいですね。今から待ち遠しいわけですが、前回の動画の最後でも話しましたけれども、腕時計行く年来る年をやりたくて、前回は行く年ということで2023年に注目した時計の話をしました。そして今回は来る年ということで、今後注目したい時計とかトレンド、ラグスポの次はっていう話をしていきたいんですが、この動画を作るにあたっていろいろ調べまして、ガチめに考察してみましたので、ぜひ参考にしてみてください。まずですね、最初に結論めいたことを言いますと、ここ数年はラグスポブームでしたが、じゃあ次のブームは何だっていうのが皆さん気になるところだと思うんです。はっきり言いますと、当分次のブームは来ません。いや、いきなりテーマ全否定いや、でもこれって私の感想じゃないんですね。というのも、そもそもブームって何って考えると、特定のジャンルのモデルがたくさん売れるってことですよね。で、問題はたくさん売れるっていうところなんですけど、ブルームバーグにですね、The record rush to buy a Rolex or a Patek Philippe is over っていう記事が、これ2023年の12月8日なんですけど、載っていまして、ざっくり言うとですね、ここ3年くらいのスイス高級時計ブームが終焉を迎えていますよと。実際スイスの時計輸出は減少し始めていて、流通市場でも価格が下落している。外的要因としては金利上昇、金融の引き締めですね。それから時計業界でいうと、皆さんご存知のえぐい値上げが高級時計ブームに影響するのではないかということのようです。つまり何が言いたいかというとですね、新たなブームを起こすような力はもうないよってことなんですよね。で、私ももう少し調べてみまして、これスイス時計協会が直近で出している2023年11月のデータなんですけど、スイス時計の輸出額の伸び率の12ヶ月の移動平均です。これ見ていただくと伸びてはいるんですが、鈍くなっていてですね、2023年11月に限ってみると、腕時計のみの集計で前年同月比で 3.3% のプラスでしたっていうことらしいんですね。で、これはあくまで金額ベースの話で、じゃあ出荷数はどうなのかっていうとですね、これもまた2023年11月の数値ですが、前年同月比でマイナス 1.3% だった。金額別に見ると、500スイスフラン、8万円くらいから3000スイスフラン、だいたい50万円までの価格帯のものは本数も金額もマイナスでしたと。で、だいたい50万円以上のところは本数は若干減っていて、金額は増えていますね。いわゆる高級時計ってこのくらいの価格帯のものだと思いますが、いずれも本数は減ってますよね。逆に輸出額が増えてるっていうのは、やはり値上げが影響しているんだと思います。というわけで、この辺の数値を見ても限りが見えているなっていう印象です。あとは流通市場の価格ですが、代表的なモデルということでロレックスのデイトナーですけど、2022年の2月に740万円だったものが直近だと530万円くらいということで、だいたい 30% くらい下落していますね。まあ下落しているとはいえプレネにはなっているわけですから、そうは言っても底堅さは感じます。という感じで、なかなか今年以降高級時計市場はだんだんと厳しくなるのかなと思っていまして、私の結論としてはブームは来ないっていうか、ラグスポみたいなブームは起こせないだろうっていうところですね。ブーム来ないよってだけだと話が終わってしまうので、まあそうは言ってもですね、次に流行りそうな時計を考えていきたいと思います。それでその前にラグスポってどうなのっていう話をしたいんですが、ここ数年で各社ラグスポ的な時計を出しまくって、これはもうブームというよりも定番のジャンルになったかなっていう感じですね。特に私の中で印象的だったのは、2022年にバシュロン・コンスタンタンが222を出して、2023年には IWC がインジュニアを出しましたよね。ラグスポ黎明期の傑作がこれで出揃いまして、いよいよラグスポも一周したなっていう感じがしました。で、よくファッションの世界だとブームが去るとそのスタイルがダサいってなりますけど、ラグスポと言ってもいいですし、特にロイヤルオークとかノーチラスとか黎明期のものなんかはデザインとして非常に完成されていますから、廃れることなく定番化するだろうと思います。
というか、これまでも定番化していましたからね、その辺のモデルは。じゃあ、ラグスポの次は何ってところなんですけど、まず雑誌はどういうのを押すのかなと思って見てみますと、クロノスの1月号なんかはドレスウォッチの特集が載っていますよね。スポーツウォッチを手に入れた人にとっては、次はドレスっていうのも自然な流れだと思いますし、あとは最近のドレスウォッチは防水性と薄型を両立できるようになって使いやすくなったのでっていうのもありますし、順当に考えればそうだよねとも思いますね。で、あとはファッションで言うとどうなのかなと思いまして、というのもここ数年ストリートテイストが流行ったりカジュアル化が進みましたから、それに合わせてラグスポが流行ったっていうのも当然ありますよね。それでファッションの方なんですけど、最近やたらと目にするのがクワイエットラグジュアリーっていうワードなんですよね。クワイエットラグジュアリーって何かというと、ロゴとかを前面に出すような派手で目立つことはしないで、落ち着いた色で上質な素材を使ったアイテムで上品に着こなすみたいなことらしいですね。これまでは映え重視でロゴドンみたいなドヤり服が流行っていましたけど、それの反動ってことですね。で、そのクワイエットラグジュアリーっていうのがトレンド来るんじゃないかみたいなのをよく目にするんですが、じゃあ腕時計におけるクワイエットラグジュアリーってどんなものかを考えてみるとですね、例えばギラギラ感が少ないもの、小さくて主張が少ないもの、シンプルなものっていう感じでしょうか。となるとですね、意外と時計雑誌が推してるドレスウォッチって当てはまるかもしれませんね。では、ここで視点を変えまして、メーカー側はどんな提案をしているのかっていうのを見ていきたいんですが、私が思うメーカー側がここ数年新たに押し出しているコンセプトってデイリーラグジュアリーなんじゃないかなと思っています。デイリーラグジュアリーのイメージ的にはですね、ラグスポはスポーツウォッチをドレスに寄せたデザインの時計という風に言えると思うんですが、デイリーラグジュアリーはその逆で、ドレスウォッチをカジュアルにしたようなものでして、ラグジュアリーカジュアルとかインフォーマルみたいな言い方もできると思います。代表的な時計といえばバシュロンコンスタンタの56ですよね。ベースはドレスウォッチなんですけど、インデックスのデザインとか針やインデックスに夜光が使われているところとか、リューズガード的なケースになっているところとか、結構カジュアル要素が使われていてラグジュアリーなんですけど、日常使いしやすいものになっていますよね。で、これの提案っていうのがもちろんバシュロンコンスタンタンだけではなくてですね、パテックフィリップも似たようなラインの時計を出していまして、まずはカラトラバを見ていきますと、カジュアルな6007とか、ミリタリーテイストのある5226とか、パテックフィリップらしい6119みたいなゴリゴリのドレスど真ん中ではないものが増えていますよね。さらにコンプリケーションを見ても5524みたいなパイロットウォッチのデザインのものがあったりして、今までのパテックフィリップのイメージとは違うスポーティーな提案が増えてきているのかなと感じますね。とはいえ、ただのカジュアル、ミリタリーウォッチっていうわけではなくて、そこはパテックフィリップらしい上品さが漂っていますよね。あとはオーデマピゲですが、やはりここは新シリーズのコード1159に注目せざるを得ませんよね。2019年に登場して、その後毎年ブラッシュアップしていますが、去年はステンレスモデルが出たりしてコレクションの幅がかなり広がりました。で、この時計最新モデルなんですけど、顔立ちは一見するとドレス前としているようですけど、よくよく見ていくと中抜きされたラグとかオクタゴンのミドルケースとか随所に外し要素があってですね、ただのシンプルなドレスウォッチではないんですよね。特にステンレスモデルはですね、インデックスと針に夜光が使われていたり、針の衣装もスポーティーになっていたり、ラバー加工のストラップが使われていたり、結構カジュアルに振っていますよね。というわけで3大ブランドの様子を見てみたわけですが、やはりですね、カジュアルなドレスウォッチという提案が増えてきているなという印象です。でですね、あとトレンドを考える上で重要な要素といえば、過去にどんな時計が流行ったのかっていうことですよね。ざっくりとですね、90年代以降にどんなものが来たのかっていうのを調べてみたんですが、キムタクによるエクワンとロレックスブーム、あとハイブランド、ジュエリーブランド、フランク・ミューラーなどの新興ブランドの台頭、パネライとウブロが牽引したデカーツブーム、復刻ブーム、ラグスポブーム、あとはスマートウォッチの普及といったところでしょうか。こう見ていくとですね、ここ30年くらいに流行った時計ってスポーツ系のものが多いなっていうのと、かつ使いやすくてシンプルなものが人気なのかなと思いますね。そうなんですよね。ドレスウォッチってちょいちょい人気のものが出てきますが、ブームと呼べるような大きな潮流は起こせていないですよね。
原因としてドレスウォッチって革ベルトなので夏使いづらかったりカジュアルに使いづらかったりして用途が限られてくるっていうのがあって広く受け入れられないのかなと思いますね。はい、ということでいろんな角度から時計のトレンドを見てきたわけですが、正直ここまでは前振りと言いますか、ここから私の大予想を発表したいと思います。で、前振りと言いましたが、これまでに出てきたこれから来そうな要素をまとめてみますと、機能性の高いドレスウォッチ、ギラギラ感が少ないもの、小さくて主張が少ないもの、シンプルなもの、ドレスウォッチをカジュアルにしたようなものといったところでしょうか。それとあと重要なこととしてですね、時計に限らず最近のいろんなもののブームってインフルエンサーによるものが多いじゃないですか。実際先ほどのブルームバーグの記事でもデイトナやノーチラスの人気もインスタグラムや YouTube で新世代のインフルエンサーに触発されて的なことが書いてありますし、だからそういったインフルエンサーの方がラグスポだらけになったところへ差別化として何を使うのかってことを考慮しなくてはいけないですよね。で、私の勝手なイメージですけど、そういう方ってそれなりに高額なものを使うっていう感じがするので、そこら辺から考えなければいけないかなと思うんですよね。それでこういう条件に当てはまる時計って何かなと考えまして、ロレックスの1908にステンレスモデルが出ればちょうど良さそうだなとか思いながらチラチラサーフィンしてたわけですよ。サーフィンといってもインターネットですけどね。そしたところたまたま見かけたんですけど、ルイ・ヴィトンの新作のタンブール、これが結構評判いいらしいですね。クロノスの広田編集長とかウォッチ情熱応援団の団長さんが2023年発表の時計ベスト5に入れているわけですよ。正直私は時計屋さんの時計じゃないのでそんなに気にしていなかったんですが、そんなにいいのかと思ってしまいましてね。で、そういった影響力のある方が推しているのできっと人気が出るだろうなと思ってたんですが、ちょっと待ってよと、これ56じゃね？いや、これ言っていいのか分かりませんが似てますよね。で、ここで私はパクリとかなんとか言いたいわけではなくてですね、いや、そもそも傑作の前では何に似ているとか何に影響を受けたとかそういった言葉は無意味ですからいいんですが、私は思ったんですよ。こういうデザイン来てると。つまりベースはステンレスのドレスウォッチだけどインデックスにアラビア数字を使ってちょっとカジュアルに振って、針に夜光を使ってちょっとスポーティーに振ってみたいなものですね。だからバシュロン・コンスタンタンの56的な時計が次に来るのではないかと思うわけです。ただですね、あえて56的と言いましたけれども、56は人気ですが今後さらに人気になるかというところは割と懐疑的なんですよね。やっぱりネガティブな意見も聞きますからね。なので方向性は56でブームを牽引する象徴的なモデルは今後に期待したいというのが私の結論です。ただそれだと味気ないので、この56系統で私が好きな時計を最後にご紹介しますと、これですね。これはパテックフィリップの 6007A というモデルでして、先ほど紹介した 6007G のステンレスバージョンです。この感じがカジュアルだけどラグジュアリー感があっていいと思うんですよね。欲を言えばサイズが 40mm なんでもう少し小さければ完璧ですね。いや、これ限定モデルなんだわ。いやー、非常に惜しいですね。これこそ次世代を担いそうなモデルだと思うんですけど、なかなかね、そううまくはいかないわけで、本当にどこかのメーカーさんにこの時計を超えるものを作っていただきたいと思ってます。はい。ではですね、来年もこのチャンネルが存続していたら、またこういう予想をやってみたいと思いますが、その時にですね、もしこの予想が外れてた時には、おめえの予想めちゃくちゃダメじゃねえかよみたいに自分で突っ込みたいと思います。はい。では、今回はこの辺にしておきますか。今年もどうぞよろしくお願いしますということで、それでは、みんな、あったかくして寝ろよー。